打ち合いっていうコアと川が合流してる部分をそういうふうに呼ぶらしいんですね。で、ここはね、この建物は田楽茶屋でほっこりあんと言います。で、NPO 法人でクラスム市街運動が運営してまして、以前はね、何年か前はずっと営業されてたんですけど、その担い手が高齢化になって3年4年と閉まってたんですけど、最近そのクラスム滋賀が有志集めてまた田楽なめしの予約もうたらやりますよということで、先月の定例会、ガイドの定例会の後ね、ここ狭い狭いんですよ、10人ぐらいしか座れないんですけど、予約しといてコーヒーセットで1300円ぐらいでしたっけね、なめし田楽でちょっとした小皿がついてるんですよ。でどっちことないんやけども、あ、昔こんなんやったんかなと。でそのレシピはね、ちゃんと昔々の農林ちゃんはちょっと待ってくださいよ、難しいな、農林漁産なんとかいう本出版社があるんですよ。でそこの出版の古い記事にそのなめしのレシピが載ってたのを再現して、今予約を受け付けて、で、まあ先ほどからね、3軒その田楽を売ってたというお店のね跡を見てもらいましたけども、まあ、江戸時代から伝わってます。で現在は岡野自治会の有志の方とかね、目川田楽保存会というのがありまして、そういった方々によって、不定期でね、目川田楽を現代に蘇る活動されております。で去年聞いた話ではね、もう4月からよく常時悪用な話はちらっとは聞いてたんですけどね、まだやってないですね。はい、まあ、そんなことでほっこりやん復活プロジェクトっていうのをやってあります。そしてここゼゼ城のね、移築の大手門になります。これはね、江戸幕府による天下武神第一号で、築城は慶長6年1601年で、城主は誰やと思います？徳川家康ですね。ああ、でそのゼゼ城大手門の枡形の位置の門、高麗門だったものと伝わります。ゼゼ城な、で、1663年の地震で大きな被害を受けて、当時の藩主本田利継、大河ドラマでね、家康の家臣で本田出てましたね、その子孫だと思います。本田利継が改修を行ったと言われています。明治維新後にゼゼ城が解体となりました。廃城令がありましたですね。で、その際立東市林の長徳寺っていうお寺の山門として活用されたんですけども、その用済みになって、こっちに山木、そこの酒屋さんがあるんですけど、山木店主の主がね、町づくりに活用されようしようとしてね、こちらの方へ移築されて現在、ここにあるという言われになってます。で屋根瓦の家紋見てください。城主のね、本田太刀葵門、本田のね門になってます。太刀葵門で、この門のね、部材の経年劣化の状況から、漢文にね、1662年頃の建築と思われます。門の左手にくぐり戸を構えています。でこの門の高さは約4メートルで、幅は約5メートルあります。で近江のね、近江ゼゼ城の、移築建物一覧のがありまして、ネットで調べられるんですけど、
瀬瀬神社の表門、北門、南門など12箇所に移築されています。でもその12箇所のうちにこれは含まれてないんです。登録外になってます。大津に10箇所、草津に2箇所ということですよ。まあ、あの近寄ってね、そういうのを見てください。それからあのお酒の話なんですけどね、こちら前のね、市長がね書いて自分でもらはったんですよ。芭蕉の句として草の戸や日暮れて暮れし菊の皿、あ、酒、菊の酒、山木さんのお酒がね、菊の酒なんで、それよずっと昔から菊の酒で作った、ね、で、田楽で芭蕉も飲んだ菊の水というふうに歌われております。以上、はい、そちらのね、あの瀬瀬城でも言われとかね、いたり写真撮ってください。